うまい。これは知らなかったな。コスパ最強ちゃうかな。都内で一番食べたいじゃん。どうも、かまいたちです。ウスキリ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 。何なんですか。壁に近すぎてギーギーギーって言ってた。ドリルで向こうから大丈夫です。大丈夫ですね、はい。いや、めちゃくちゃハゲとるやないか。生やそうとしてる。無理無理。ちょっと待ってな、生やそうとしてるから。生えない。さあ、ということで本日は、はい、コンビニの好きなホットスナックベスト3。イエーイ。数ある中から3に絞りましたね、はい。ちょっと今回は難しかった。そうなんですよ。迷いましたけど、うん、やっぱ自分が一番食べてるので選びました、はい、うん、3は難しかったわ。めっちゃ食べるもん。で、一応さ、基本的には3とか言ってるけど、はい、全部ほぼ1位なわけよ毎回さ、うん、ここが僅差のやったらレジェンドだなと思うとか1個外したらこう3つにいけるわけなんですけどいきますか。はい、わかりました、はい。では私の第3位から。はい、食べたことないと思う、多分。え、そんなんある、うん、え、第3位こちら、はい、ローソンの豚タン串。知らない。食べたことないでしょ。知らない。それは私これ大好きなんですよ。へえ、はい。あの食感と、うん、なんかまあ、やっぱ焼き鳥ですからちょっと炭感、うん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 、炭でほんまに焼いてるかどうかはちょっとよく分かんないですけど、その感じ雰囲気、うん、これ好きなんですよね。はあ、これは知らなかったな。豚タン、はい、うん、はい、うまいそんなん出してたんや、うん。焼き鳥もいっぱい買うんですけど、はい、いろいろ普通のももとかネギマとかね、うんうんうん、皮とかも買うけど、うん、絶対買うねん。めっちゃうまそうや。一個食うてみ、なんとも言えん感じ、はい、いただきます。うまい。へえ、美味しい。ちょっと独特でしょ。うん、めっちゃうまい。うまいやろ。めっちゃうまい。このペッパー感とすごいこの油、ちょっと油っぽいんですけど合うね。ほんでこの1本を45分ぐらいかけて食べる。長長すぎる。45分ここに置いて、どんだけチビチビ食べる。こうしてこんぐらい。もう酒飲んで今の一口で、うん、ハイボール3はいくかな。いやいや長いよ。これすぐ食べ終わるよ、うん、これこれこんぐらい。あのもったいない、そんな食べ方したら1個ずついくよ。少なこれでも45分もつ。食感もあのタンのプリンプリンした感じ、うん、これを食べます、ね。これレギュラーメニュー。いやでも結構前からあるね。ある、うん、へえ。ほんまに45分は言い過ぎやけど、うん、30分はこれで長いって。ずいやでも30分これ1本やったら30分やけど、他に2品ぐらい他なんかあったらやっぱ1時間以上あるで、うん、目の前にうまいから俺こういうのすぐパッパクってまうわ、ん、あんまねメジャーなラインナップではないかも、うん、みんなが買う中においては。串買うなら鶏皮とかさ、うん、メジャーどころいっぱいあるやん、うん、これはちょっと手出したことなかったな。お酒飲みが好きかな。胡椒効き目、これはうまい。第3位。さあ、それでは僕の第3位。はい、僕の第3位は食べたことないんちゃうかな。マジでローソンの豚タン串超える食べたことないのある。いきますよ。こちらファミマさんのアメリカンドッグです。おい7万本食べたわ幼い頃から含めたらなあ。こちらです。いやまあ絶対入ってくるわそら。確かにこれはもう大好き。めっちゃ安ない値段。うん、俺100円とかやんな普通や値段は。もっと取っていいのにって。まあまあ美味しい、このボリューム感それぐらい美味しい、うん、うわちょびちょびつけていくタイプ。うん、なんでえこの辺こうほっぺた当たったら嫌だからいやいや山口ちゃんちょびちょびせえ。違うよ、そのさ
一口目をこうこう横から焼き鳥みたいにいくからさ、うん、ほっぺた当たるわけで普通こうやんのアメリカのとこで縦に入れるやんこれ横に行ったらそれはほっぺたに当たるやろうけど、うん、ほっぺた当たる危険あるからね、ちょびちょびってる。あそう、いやそうやって食べたら当たれへんやん、うん、一口目こうやっていくんや最初、うん、たまにあんのほっぺたんてこう、うん、だからちょびちょびへうまい。いや美味しいよ、そのドーナツ部分も、ね、そうドーナツ部分もうまいし、うん、全部うまいし、なんていうのお腹減ってる時に、うん、これ一本食べれば、うん、もうめっちゃ満腹になる。腹持ちいいよな、うん、確かにうまいよな。何度助けられたか、うん、うコスパ最強ちゃうかなと思って。確かにな、うん、もう万が一万が一食べ進めていく上でソーセージ入ってなくても怒らんぐらい外側うまいやろ。うまい外側とこのソースでもう成り立ってるから。そうや、うん、万が一ね忘れられてても俺は怒らない。怒らないな、うん、これはなんでかは気になるけど、ソーセージ入ってなかったらなんでかはめっちゃ気になるけど怒らんやろな。入ってなかったなぁですね。まあまあまあ済むよな、入っててほしいけど、うん、なんでかはめっちゃ謎やけど、うん、いいですね。僕の第3位です。素晴らしい。第2位こちら、セブンイレブンさんのポテト。これ美味しいんですよ。いわゆる細ポテトじゃなく、うん、あの、うん、マクドさん系のポテトではなく、なるほどね、うん、で太めなんですけど、太いあのモスさんポテトっていう感じでもない、まあどっちかというとそっちなんですけど、うん、このね、へえ太っ、芋感が強めなんですけどうまいねんこれ。俺超最近やねんけど知ったん、かまいたちの沖で、うん、のロケ終わり、うん、島根から大阪まで車で移動の時があったんですけど、うん、あの泊まるやん、はい、あのパーキングで、ね、そこのパーキングにセブンイレブンあってちょっと小腹空いたからポテト買ったらうまーと思って。あれ今ポテト出してるのセブンさんだけ？あんまり見た記憶ないね確かに、うん、でっかいねそのポテト。ちょっと待って、巨大でっか。だからイメージで言うと、うん、もうコロッケやね俺のイメージで言うと。あのね山田さん2個用意してるんでちょっと1個だけでもいいから食べてみて。縦長コロッケ、ものすごい芋感すごいのよ、うん、これコロッケでっかいよ、うん、でっか。でもマジでうまいね。うん、ポテトコロッケどっち？コロッケコロッケやろ。すごいわお芋感、うん、じゃがいもをそのまま切って揚げたの太さじゃないのよ、うん、一回こうクラッシュしてでそれを成形してポテトにしてるタイプやと思うね。勝手なこと今喋ってるけど、なんていうの、カリカリじゃなくてこう優しい感じの、うん、ちょっと分かってるよ、これ好きやわ。マクドのポテトとかでもみんなカリカリのとこ好きって言うけど、俺は死んだ死なのふにゃふにゃのやつが好きでさ、それやねん、見てんこれでっか、しーやんもうすごいね。しーやったらなんやねんけどへーやで、こうしたら、うん、やったらなんやねんけど、なんやねんこれはでも美味しい。そう、一回みんな食べてもらいたい。意外に食べたことないパターンですね。ちょっとこれは後で食べよう。もっかうまいわ。なんぼこれ？2万8000円。でも美味しいやろ。美味しい、美味しいけどさあそれでは僕の第2位、うん、第2位はセブンイレブンさんの唐揚げ棒竜田揚げ。俺高校の時よく買って帰ってた唐揚げ棒は。濱家さんにも、はい、ありがとう。唐揚げ系のって結構あるじゃないですか、いろんなメニューが、うん、その中で これのバランスが俺最高に好きで。あそう、めっちゃ美味しい。私もいただきますね。このさ衣のとこがさ竜田揚げ、うん、めっちゃうまない？うまめちゃくちゃうまい。久々に食ったの。俺セブンイレブン行ったら最近もう7チキばっかり食べるからさ、うんうんうん、こっちの唐揚げ棒久々に食うた。学生時代食べてた唐揚げ棒って竜田揚げやったっけ？いやまたね、違うかったよな。違うんじゃないかなこの竜田揚げって。絶対違う。学生時代チャリンコ乗りながら食うて帰ってたんけど、うん、行儀悪いけど
でもあの時のやつはあの竜田揚げじゃなかったと思う。唐揚げ系の俺食べたことあるんですけど、うん、この竜田揚げの方がめっちゃ僕は好きで、うん、もうずっとあったら最優先順位ぐらいになってる、うん、これ系の何か買おうと思って入ったらもう、うん、とにかくこれうまい、うまい、うん、確かに確かに何こいつ何こいつって言うの確かにやで確かに確かにちょっとタツタっぽくなってたタツタ揚げが入ってきたのかな美味しいね、うん、間違いないわ。めっちゃうまいですよ。これ僕の第2位です。さあ第1位でございます、うん、ちょっと謝らせて、うん、2つ買ってきて。え？ごめんね。どういうこと？同点優勝ってこと、うん、じゃあ4つ目を省いてそうせなあかんやんって言う、うんうん、言うやん今まさに、うん、それやめてそれやめて。いやおかしいもん。それやめて。それ言うんやろうなと思ってたから、うん。何2個。ごめん。同点優勝。もう本当に今紹介した2つもめっちゃ食べてるけど、うんうん、この最後に残った2つはもう同じだけ食べてる。ほうん。第1位はファミチキと唐揚げくんレッド。うーわー、ごめんね、本当にごめん。2強やん。ほんとごめん。新日と前日みたいな感じやん。悟空とベジータよ。ほんとごめん。なるほどね。もうこれはすいません、譲れませんでした。私も言っといていいですか、じゃあ、うん、僕の第1位もファミチキです。そうやんな、そうやね。これはもう入ってくるよ。でも唐揚げくんもね悩みました。ごめん、俺この2つは週3は食べてるな。リアルに、うん、これと炭酸水とブラックのコーヒー、めちゃめちゃ濱家セットや、うん、色あせないよね、この色あせない。なんかもういいやってならない。ずっと美味しい。ファミチキの方が後発組やんな。唐揚げくんの方が昔からあるよね。ただでもやっぱもうこれ二大巨頭ですわ。確かに。ほんまに食べてる。これはな、今なんかでっかいのもあんねんな、うん、唐揚げくんのでっかいので、辛さもちょっと増したあるやつがあって、うんうん、最近はそれあったらそれ食べてるけど、もうほんとファミチキで、はい、ファミチキもほんでちゃんと今回こうなってます。テープが切り取り線にかかってない状態、うん、たまにこれ折れ曲がりすぎてここにビッてこうテープある時はもうビッてここせっかくええ感じのデザインやのにっていうのこれは大丈夫なやつね、はい、ファミチキは、ね、見てこれもうこれ出てき方なんですか。あ最高。いただきます。いただきます。ちゃんとこっちの気持ち分かってくれてるよね、うん、うまい。この衣のカリカリのとこが好きなわけやんみんな、うん、それも全面やもん。うまいし安い。毎回買いに行ってるよな、うん、濱家は多分俺の数十倍食べてるほんまにそう、うん、俺はもう今思ったけど感覚的にはあのアイスのチョコバリみたいなもんやな、ほうほうほう、側のチョコレートクランチの、あなるほど、うん、フライ版男の子全員好きな味やんな、うん、ベタやんって言われちゃいそうですけどしょうがないです、うん、うまい。入ってなかったら嘘やから、うん、都内で一番食べてんじゃんでもほんまに思う。ありえる、ありえますよ。ほんまにめっちゃ食べてるから仕事のたびにマネージャーに、うん、ファミチキも買ってきて、そう、買い物行くけど何かいる人いますかって言われて、みんなコーヒーコーヒーって、うん、俺もコーヒーで、あとファミチキもって言うんです。もう何回も絶対買ってるね。で我々 M1 の時にねファミチキのなんか宣伝もさせていただいたことあるし、かまいたちバージョンのファミチキの袋あるんですよ。そう、売ってないけど、うん、M1 のメンバーに配られる用の袋になったんです。でサンプルで我々その袋を結構何十枚かいただいて、でも非売品なんでずっと神棚に飾ってます。ほんまに神棚に置いてる。
ほんまは置いてない。いや、そこまで嘘つかんでいいんすよ。やっぱ聞いててさ、なんか、そこまでしてんのかなってみんなハテナ出るからさ、大げさには言わなくて大事にしまってありますでいいよ。本棚、本棚です。神棚自体あんの家に？ない。つけます、つけます。バチ当たる。神棚つけます。これをきっかけにね、はい。あとはそしてそちらですよね、はい、めちゃめちゃ食べたね。いつローソンさんでこれ始まったのって。俺高校の時なかったと思うんだ。俺が高校生なんか唐揚げくんってこのパッケージこれじゃなくてワンパク男子みたいな時期なかったっけ？ターボーみたいな。パッケージも変わった。あ、これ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 、全然ワンパクのやつじゃなかったけど、これ黄色の。あー、見たことある。何年から唐揚げくんって発売になってんの？3つ上86年。81年生まれやんかな。5歳の時。5歳ぐらいの時にあったんだ。俺の3つ下や。ほんで俺これ、うん、みんな食べ方どうやってるか知らんけど、うん、爪楊枝刺す時ってあんま気にしてない？どこに刺すか。あ、全然気にしてない。俺絶対ここに刺すね、はあはあ、こういう丸にして食べる、はいはい、こう刺すとさ、はい、こうなんていうの、半分食べようとしたらさ、うん、この俺一口で食べへんのよいつも、うん、こう横の丸で刺すとこうなるとさ、半分食べようとして食べたらさ、こう爪楊枝がこうやからさポロンと落ちるやん、うん、だから俺いつもこう縦に刺して、うん、こう半分かな。なるほどね、うん、でもその食べ方が正しいっぽい。落ちてるやん、落ちてるやん。山内さんはレッド？俺はもうレギュラー。辛いのあかんもん、うん、レギュラーとあとたまにチーズ味あるやんか、うん、北海道チーズとかああいうのも食べたりします。辛いのが俺基本ダメなんで。レギュラーでもめちゃくちゃうまいやん。柚子とかたまに出るやん、うん、ああいうのは買う。 なんかわかんないけど、その唐揚げくんってなんか高級なイメージというか、ええもん食べてる気に俺はなんねんな。多分学生の時、うん、ちょっと学生が買うには高いみたいなイメージが俺の中であったんやな。わかる。200円ぐらいするから、210円かな今いくらなんやろ。216円。100円はなんかこう馴染みやね、うん、そう、おっちゃん世代は高かったな。チャンネル登録お願いします。ごめんね、ちょっと2つ選ばせていただきましたけど、うん、まあでも納得の1位でしょうね、うん、これはこれはちょっと譲れませんでした。はい、はい、以上でございます。以上ベスト3でした。満腹や。ゴージャスさん